サトノレイナス日本ダービー挑戦、どう受け止めていますか？サトノレイナスの、まあ、プラスポイントってどこなんでしょう？あるいは、サトノレイナスの、まあ、マイナスポイントってどこなんでしょうね？ディープインパクトの実力馬が府中の2400メートル、これはもう楽しみ以外ないです。こんにちは、モスマンです。サトノレイナスが日本ダービー出走ということでね、いやー1日経ちましたが、これはかなり面白くなりましたね。ってことで、レイナスがダービーでどんだけやれそうかっていうその話しようかなと、まああと5週間ありますけどね、これは楽しみですね。皆さんどう捉えてらっしゃいます？サトノレイナスがね、桜花賞勝ったわけでも、阪神ジュベナルフィリーズ勝った2歳チャンピオンでもないけど、ダービー挑戦ですよ。僕はね、レイナスがルメール騎手でダービーっていうね、このニュースを、まあ、知った時、おっと思いましたけども、経緯まではわからないですよ。つまり、ルメール騎手を赤い鳥の娘に乗せると。につき、サトノレイナスが日本ダービーにスライドしたんじゃないかとかいうね。まあ、陰謀説もありつつ、まあでも、馬主さん違うし、それはどうなのかなと。正直、陰謀説ってのは、陰謀となるのはただなんですけど、誰にも確認取れないんでね。あんまり僕、陰謀説はね、この動画では、なるべく取り上げないようにしてるんですけども、まあ僕は単純にレイナスダービー挑戦が、楽しみですよ。桜花賞でね、本命にしたし、本当にデビューの時からセンスのいい走りする馬だなーっつってね、注目してきた馬、それこそだからオリジナルファイブに入れてた馬ですからね。ディープインパクト3区ね、ボバラとダービーに出走してくる組、少なくとも用法レイクは出走権を取ってますから、まあ豊ジョッキーなのか岩田未来騎手なのかはさ、わかりませんけれども、用法レイク出てきます。ディープモンスターも、賞金的にちょっとわかんないんですよね。結構当落線上にいる気がします。微妙ですが、もしかしたらトライアルどっか使ってるも出てくるかもしれない。まあ出てきたらやっぱり穴人気というかね、それなりに人気しそうな、そういうスケールの馬ではあります。そこにレイナスが入ってくると、ディープ3区の姉妹確実に切れる馬っていう意味だとね、オスもメスもなくて、やっぱりレイナス最上級の馬だと思うんでね、実はね、もう僕はこのニュース聞いてから頭の中で何回かちょっとね、ダービーのシミュレーションをやったんですけど、何回やっても3着に入ってくるんですよね、これが。3着には入ってくるんですよ。で、勝ち馬まではイメージできないんですけど、ボバ相手のもね、やれちゃうイメージしかないんですよ。どう思います？あの末足が、府中の直線でね、もう炸裂するイメージしかなくて、距離が800メートル伸びるじゃないかとかね。いろいろまあ、一応まあ、わざわざその、探そうと思えば、マイナス材料はありますけど、桜花賞1600メートルからダービー2400メートル、800メートル距離ね、長くなるっていうのは、その、未知の距離っていう意味だと確かにそうですけど、でもね、青葉賞をトライアルで走ってくる組とか除けば、はっきり言って、ほとんどの馬が2400メートル初めての距離です。2400メートルっていう距離を初めて走るから、クラシックの頂点なんですよね、日本ダービーっちゃ。ダービーっちゃそうですよ。大概そう。まあ、アメリカで言ったら、ケンタッキーダービーまでは、2000メートルの蔵がそもそも組まれてないですから、アメリカは。すべての馬が初めてケンタッキーダービーで2000に挑戦する。だから頂上決戦なんで、ダービーってやっぱりオークスもだけど、この舞台で、初めてこの距離を経験する馬たち。なんで、2400メートルって距離に関しては、どの馬もほぼほぼ初めてです。だから、まあ、血統的な要因だったりとか、まあ、あとやっぱり厩舎サイドのコメントとかで、距離は持ちそうだとか、距離はギリギリだとか、どうかなとかね、そういうのって、結局、情報として入ってくる、それを、まあ、どう、判断するかでしかないんですよね。実績として24どんとこいだっていう馬は、青葉賞組以外はほぼいないはずです。なんで、レイナスが24こなせるかこなせないかっていうのは、厩舎サイドのコメントとか、ジョッキーのコメントとかを拾ってきて、まあ、予想するしかなくて。でね、
僕は桜花賞がもうダービーのトライアルだと思えば結構いいトライアルだと思うんですよね。皐月賞2000メートル、桜花賞1600メートル。で、どっちが、まあ馬の消耗少ないかっつったら当然距離が短い桜花賞の方が走る距離が短い分ね、馬の馬体のその消耗は少ないですよ。さらに皐月賞よりも一周その早いんで、まあ馬作る時間が一週間長いと。いう意味でね、レイナスにとって探そうと思えばこれまたプラスのポイントっていうのもいろいろあるっすよね。だから皐月賞からダービー組が距離延長400メートルなのに対して800メートル距離延長だっていうのはまあちょっとデメリットかもしれませんけど、逆に言うと、いや馬フレッシュだからとね、あんまり長い距離たくさん走ってない分、馬は馬体は消耗してないし、関東馬だから輸送もないし、ボバに対して2キロ減っていう恩恵もあるしとかね、いろいろ探せば、プラスポイントもたくさんある。僕はね、距離に関しては国枝調教師もうちょっと距離あった方がいいっていうコメント残してるんで、3歳のうちだったらもうこの距離でもなんていうか能力の高さと、あともう決め手のその差でね、もうやれちゃうっていうのが僕のイメージですね。どう思います？僕はもう足貯めるだけ貯めて、もう貯めて貯めてパーンパーンで、今の3歳限定戦だったらボーバー相手でも上位3頭に入ってくるイメージ持ってるんですよね。あんまりこう時計的なことを普段グダグダ言わない自分ですが、ちょっと調べてみたんですよね。単純にね、阪神ジュベナイルフィリーズと朝日フューチュリティステークスって時計どれぐらい違うんだろうと思いましたら、阪神ジュベナイルフィリーズの方はね、1分33秒1なんですよね、ソラシが。朝日フューチュリティステークスがね、32秒かな？確か、グレナディアーガーズ、ね、難しい名前の彼が、レコードでしたよね。そう、レコードで、1分32秒3か。で、ソラシが1分33秒1だから、まあ、コンマ8早いんですね。このレースの中で、ソラシの、出したね、レイナスと同タイム、1分33秒1っていうのは、10着のモントライゼが同タイムですよ。この前の桜花賞どうだったかっていうと、まあ、桜花賞はね、まあ、これまたレコード出ちゃったんだね。1分31秒1なんですよね。ソダシとレイナスが同タイム1分31秒1ですよ。だから、牝馬だから、ボバよりも時計的に遅いっていうことはもうないんですよね。もう出ちゃうんですよ。これぐらいの時計は、だからもうババが良ければ、あと、全体のペースが速ければ、牝馬でもこれぐらいのタイム出ちゃう。グレナディアガーズのレコードタイムと同じぐらいのタイム出ちゃうと。もっと速いタイム出ちゃう。グレナディアよりさらに1秒早いからね、5馬身前だね。そう思うと、確かにレイナスは桜花賞馬でもないし、2歳チャンピオンでもないんですけど、ソダシとね、タイム差なしの2着だ。そして、この時大外18番枠からの発想だってことを考えると、まあ、実質、桜花賞馬がダービー挑戦っていう、認識でも、よかろうと。そこは人それぞれ勝手にしてくれって感じで、僕は、まあ、桜花賞馬がダービー出走だ、ぐらいのインパクトでもって、このニュースを迎えてますので、まあ、時計をあえてね、持ち出すとすると、ソダッちゃんとレイナスっていうのは、相当早いタイム、桜花賞でも出してますので、そして、皐月賞組よりも一周、長い、調整期間がね。そして、関東の国枝厩舎所属だから、関東のね、レース、長距離遠征もない。ボバに対して2キロ軽い。まあ、鞍上はルメール騎手だ。当然、当日のババは亮だ。もう、勝手に決めてますけど、当日はもうババ、亮ババでお願いしますよ。もうするとね、これまた面白いんすよね。実はもう一頭ね、ダービー勝つことはないだろうなと思いつつ、この馬ダービー出てきてほしいなっていう、まだ権利持ってない馬が一頭いて、これ、この後、その馬の動画撮ります。その馬はね、出てきてほしい。皆さん、どうです？レイナス出走ね。ぜひぜひね、こう、レイナスどれくらいやるそうかなって、5着に巻きそうだとかね、いや、勝ちますとかね、ご意見ありましたら、コメント欄からいただければ、僕必ずコメント欄見てますんで、よろしくお願いいたします。じゃあ、今からちょっと釣り行ってきます。もうね、釣り道具が揃ってるんでございます。はい。ボートとね、釣り竿とルアーが入っておりますので、もうね、仕事、半分遊び半分つうかもう本当にやっぱねアメリカ生活何がいいってね定時で余裕で上がる。もう僕なんか時としてお疲れ様ですも言わないでふわっ
っといなくなるっていう、もう煙のように職場から消えますので、何も言われないですよ。うん、なんで、定時に上がって、釣りに行ってみたり、ゴルフ行ってみたり、その辺ですかね。本当、なんていうか、帰る権利が保障されてるとこ、とても好きです。はい、以上です。ありがとうございました。